10月20日1日の取引を終えました。日経平均株価は昨日に比べて40円と3銭高い 29,255 円55銭でした。日経平均株価は続伸ということになります。トピックスもかろうじてプラスで 1.1 ポイント高 2027.67 でした。東証一部全体の 58% にあたる1280銘柄が下落しまして、下落銘柄の方が多くなりました。上昇銘柄は全体の 36%、 790銘柄にとどまっています。値下がり数の方が多いんですが、値が下株の一部がやや買われたということで、日経平均は40円高、トピックスも、大型株ウェイトの高いところ、銀行株などが買われていたので、値下がり数の方が多いにもかかわらず、トピックスもかろうじてプラスとなっています。新興市場マザーズ指数が1円と29銭安 0.1% の下落でした。日経ジャスダック平均が12円と35銭安 0.3% の下落ということで、新興市場は2つの指数とも冴えない展開でした。日経平均株価冷やしチャートです。日経平均は先週から今週にかけて一気に戻りを試すような展開となっています。さすがに2万9500円という一つの節目がありますけども、そこのあたり近づくとやや上値の重さ、戻り売りなども観測されるのか、なかなかこの2万9500円のボーダーを今日一気に突破するというわけにはいきませんでした。今日の高値というのは2万と9489円ですね。9500円まであと11円というところに迫りました。それでも終値の水準としては、微妙にではありますけども、昨日の終値よりも40円ほど切り上げての大引けとなっています。こうした中で資金が入っているのが、特にトピックスへの寄与度の大きい、時価総額が大きいところ、銀行株ですね。8411みずほフィナンシャルグループ、特段みずほ固有の高材料というのは確認されていませんけども、やはりアメリカで金利が上がっている、長期金利と言われる10年国債利回り、それから政策金利をビビッドに反応する2年ものの国債利回りといったところ、全ての国債利回りが年限を問わずじりじりと上がっていると。そろそろアメリカ利上げを織り込み始めているのかもしれませんけども、そうした金利高ということが銀行株にとってプラスと、そのような見方がされているようです。また、今日は運輸株の中でも陸運、鉄道株がそれなりに強い動きを見せていました。9020JR 東日本であります。276円高 3.8% の上昇でした。コロナの PCR 陽性者数というのが一時期に比べると激減していますし、 GoTo キャンペーンを再開するなどという話も聞こえてきています。また政府が衆院選後には大規模な経済対策、衆院選の結果によって誰が内閣を組閣するかは分かりませんけども、今のところいずれの政党も大規模な経済対策を表明していますので、誰がなってもかなりこうした経済界、それから景気にはプラスと、景気浮揚策が取られると、そうした見方があるようです。今日 JR 東は 3.8% と、かなり大きな上昇を演じて大引けを迎えています。以上、大引けの模様を東証アローズからお伝えしました。